ミルカミルカと申します。今日はお招きくださってありがとうございます。フォルクロールは、普段なかなか聴けない音楽だと思いますけど、この時間を借りてフォルクロールにお付き合いください。よろしくお願いします。1曲目はあなたのもとへリアリティでした。で続きまして聞いたことがある歌だと思いますけども、花祭りです。これは皆さん手拍子していただけたらお願いしたいと思います。マリーポーサという曲ですが、これも手拍子、インスタと足拍子がインスタって入るので、ここのところ一緒にやりましょう。お願いします。みんな友達にね、今日ほら友達が歌いって言うもんで。さあ、よくのみんな手拍子と足拍子があるからね。準備しといてよ。また出たらまた遊びに来てよ。そしてあらららら。
ありがとうございました。素晴らしい今ね、太鼓ボンボが入りまして、なんか風のように過ぎ去っていっちゃいましたけれども、本当に今日はなんか一人で PA の方をね、やっていただいているようで、本当にありがとうございます。素晴らしい音響ですね。私たちミルカミルカっていうバンドなんですけれども、この7人組の辺とはすごく縁が深くて、いつも毎週のようにそこのコミュニティセンターで、毎週練習してるんですね。大体火曜日に練習してるんで、こんなことをやってるバンドがいるということをお見知りおきください。はい、ありがとうございます。はい、続いてジョランド・セフェという、歌を歌いますけれども、先ほどね踊っていた綺麗な綺麗なお姉さんが今度は歌をねご披露しますので、よろしくお願いいたします。多分皆さんもねなんとなく聞いたことあるような歌だなっていうのはね聞いてると分かるんじゃないかと思います。それではカラオケの後でとっても歌いにくいんですけど、ちょっと歌わせてもらいます。失礼します。日本でランダバというね曲で、ランバダですかで流行りまして、1980年代ぐらいですかね、ちょうどバブルが目いっぱいこう盛り上がってる頃ですね。
続きまして「出会い」という曲のタイトルのついた「エンクエントロス」をやります。じゃあやります。
曲をやらさせていただきました中桐ちゃんです。じゃあ最後に、あと2曲、次の曲はちょっとテンポアップな曲でまた、最後2曲でテンポアップな曲でまた手拍子をお願いしたいと思います。で歌詞の中に、回れ回れお嬢さんっていう歌詞が出てきますので、したら私たちも回ってますから、こう一緒にこう回ってください、子供たち。もちろん日本語じゃないんですけどね。じゃあ「意味自体」というお嬢さんという曲をやります。さあ良い子のみんな踊る準備はできたかい？おー違うみたいな感じに見えるんだ。なんかさ。さあ手拍子いいですか皆さん。さああゆつぼに手拍子が響き渡れ。
りがとうございました。じゃあ最後に各局のコントが飛んでいくをお送りします。どうもありがとうございます。ありがとうございました。最後で一曲コントの中で演奏させていただきます。どうもどうもお疲れさんでございます。ありがとうございました。でもね、雨がね、上がったみたいな。まあ
あんなに食べれないでしょ。でも好きな人はいいんじゃないの。ああ、そうでしょう。結構ね、いますね、人数が。増えましたね、ビールもね。軽く座って。皆さんこんばんは。幸いにもですね、雨が、もう少し我慢してくれてるようなので、これから愛想太鼓の時間を30分やらせていただきます。まず1曲目は、無人という曲からいってみたいと思います。よろしくお願いします。